皆さん、こんにちは。超人気アイドルチアとして活躍しているリンシャンという女性を皆さんはご存知でしょうか。日本でも多数のファンを持つ台湾の人気チアガールリンシャン。そのリンシャンの電撃移籍がこのほど発表され、大きな話題となっているといいます。今回はリンシャンの人物像に迫るとともに、移籍の真相を探ってみたいと思います。ぜひ最後までご覧いただき、コメントいただけると嬉しいです。台湾プロ野球楽天モンキーズの人気アイドルチアとして活躍してきたリンシャンは、その美貌から海を渡った日本でも奇跡のチアとして一躍大人気となりました。雑誌の表紙グラビアを飾るなど抜群の知名度を誇っていたのですが、2024年2月中旬に楽天モンキーズを電撃退団しています。同26日には昨季の台湾王者ミゼンドラゴンズ公式チアドラゴンビューティーズへ突然の移籍を発表し、台湾のみならず日本のファンにも衝撃を与えたというのです。続く3月3日には楽天モンキーズと巨人の台北ドームで行われた親善試合が予定されていた中での移籍発表ということもあり、 SNS 上では「巨人戦でリンシャン見られないの？もう少し移籍を待ってくれ」などと日本のファンの間からも悲痛な声が数多く聞かれていたというのです。そもそも日本球界ではチアガールの他球団移籍という流れ自体が起こりにくいとされています。しかもリンシャンは楽天モンキーズにとって看板スターでした。それだけに、この一連の移籍騒動はなぜ引き起こされたのか、一時期疑問が呈されていました。現地台湾メディアの番記者は、台湾球界独特の文化を例に挙げながらこう解説しています。台湾のチアガールは日本と違い、みんな専門の事務所に所属していて、そこに対して球団がギャラを支払う仕組みになっているそうです。1試合あたり6500台ワンドル、日本円にして約3万1000円前後の給料がもらえるといいます。それなのでチアガールというよりタレントのような存在なのだと述べています。中でもリンシャンはテレビ番組などでも引っ張りだこの超売れっ子だということで、楽天モンキーズと金銭面での条件が折り合わなかったというのが大方の見方になっています。加えて次のように解説を続けます。地理的な条件も移籍を後押ししたようだというのです。旧所属の楽天モンキーズと移籍先のミゼンは共に台北を本拠地としており、移籍に際して引っ越しの必要もありません。前出の記者は、チア以外のタレント業で忙しい彼女にとって、生活基盤を動かす必要がないことは大きい、と分析しました。つまり、金銭面での話し合いと地理的な条件が合致したことによって、移籍が実現したということのなのでしょう。日本のファンの間でも激震が走った超人気チアの退団劇。それでもリンシャンが新たに活動の場とするミゼンは、台湾球界屈指の強豪チームだけに今まで以上にスポットライトが当たることになりそうだと最後に締めくくっています。2022年には札幌ドームでのキツネダンスが大きなブームとなり、プロ野球を超えて夏の高校野球でも応援に使用されるなど、日本でもチアにスポットライトが当たるようになりました。基本的に日本ではチアは球団所属ということになり、2022年時点で NPB12 球団中広島東洋カープのみチアがないということになっています。芸能陰と陽。さてここからはリンシャンの人物像に迫っていきたいと思います。というのも、リンシャンに痩せた、痩せすぎ、別人と体型の異様な変化を指摘するコメントが寄せられていたため気になったので調べてみました。2024年4月、リンシャンが痩せすぎていると体型の変化が X 旧 Twitter で大きな話題となっていました。もともと痩せ型のリンシャンは、写真を見て確認しても2024年現在かなり痩せていることがわかります。骨張った感じ、顔にも覇気がない、肌の色にも変化と様々ファンが気になることを指摘していました。リンシャンといえば、痩せ型とはいえ、女性らしい丸みのあるボディラインとバンビフェイスが人気の理由でした。それだけに世間からは驚きの声が多く聞かれています。前の方が圧倒的に可愛いですね。同一人物に見えませんでした。リンシャンさすがに痩せすぎ。これはちょっと気になる痩せ方ですね。では、リンシャンが痩せた理由は何なのでしょうか。病気ではないかとリンシャンを心配する声もちらほら見られます。考えられることとして、心の病、ストレス、拒食症などが挙げられています。最近のリンシャンの様子をチェックしてみました。
いろいろ情報を集めてみた結果、リンシャンが病気である可能性は低いと考えられます。まず、リンシャンさんが病気や体調不良を公表した事実はありませんでした。そして、リンシャンはかなり激しいトレーニングをしているということが最近の投稿されている画像を見て確認することができています。最近のリンシャンさんの画像を見ると、引き締まって筋張った腕、腹筋がバキバキであること、肋骨が見えるほど脂肪がないことが確認できること、極限まで脂肪を落としてさらに細かい筋肉を鍛え上げていることが見て取れます。リンシャンの激痩せは病気ではなく、肉体改造のためのダイエットや筋トレに力を入れているためだと言われています。芸能陰と陽では、リンシャンはいつから痩せたと見られているのでしょうか。リンシャンが爆発的な人気を博したのが2022年のことでした。コスチュームがキッズサイズなので絶対に太れない、このように当時のインタビューなどで体型維持のために苦労していることを語っていました。そのために心がけていることは、甘いものは食べない、寝る前に筋トレ、水しか飲まない、加工物は控えるなど、気をつけていることは多岐にわたっています。相当な努力なくしてあの体型は維持できないということがわかります。その後の経過を見てみると、リンシャンは2023年頃から腹筋が割れて引き締まった様子が見られていました。2024年に入って別人と騒がれていますが、ずっと肉体改造を継続してきた集大成だったのかもしれません。リンシャンの現在の体重はどのくらいなのでしょうか。噂によれば、リンシャンは現在30キロ台だと言われています。その理由はリンシャンのプロフィール情報にありました。リンシャンは1997年9月5日生まれ、中華民国台北市の出身で、160cm、45kg、81、60、84cm と公表されています。しかしこの情報は2022年以降更新されていないので、リンシャンが45キロというのは激痩せと騒がれる前の情報だと言えます。2023年のリンシャンが45キロだとすると、明らかにガリガリに痩せた現在のリンシャンが30キロ台の体重であることは想像できるでしょう。身長160センチの女性の平均体重は 56.3 キロという統計をもとにすると、世間一般の平均体重から換算すると20キロ近く痩せているということになります。いかがだったでしょうか。今回は日本でも大人気のチアリンシャンについて深掘りしてきました。大人気のリンシャンが別人のようにガリガリに痩せていると話題になっていたので調べてみました。リンシャンの体型にかなりの変化があり、30キロ台に痩せているのは事実と思われます。しかし、病気やストレスで激痩せしたというのはガセの情報で、肉体改造のためにコツコツ努力されてきた集大成と言えるようです。ムチムチ白肌のリンシャンが可愛いという方も多いのは事実ですが、もはやリンシャンの人間離れしたボディがどこまで進化するのか応援したい気持ちも湧いてきたのではないでしょうか。また電撃移籍した新たなチームで素晴らしい応援が見られることを期待したいものです。今回の動画の感想や扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そしてこの動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。